たね。ただ叩いただけだね。はい、どうも皆さんこんにちは、はい、MSS プロジェクトです。今回もモンスターストライクやっていきましょう。はい、はい、私が FB37 です。はい、そしてキックンマックスです。ハマットです。よでーす。はい、今回は何に行くんですか、キックンさん。はい、今日はバステドです。お、バステドじゃん。バスト。バストは違うわ。ですね、今の時間ですね、バステッドさんが来ておりますので、はい、クオーレクしていきましょう。クオーレクよっしゃ、行ってみるぜ。バステトさんの情報としては16バリアが結構、たくさん出てきまして、はい、その他のアビリティも、うん、アビリティかギミックもぼちぼちなんかいろいろ出てくるし、そうだ、まあ、去年16対策にすればいいんじゃないかな。はい、うお、でかっ。おい、広い。おい、バスニャン、バスニャン、バスニャン、ちょっとでかすぎない？まあ、こんなにでかいの出てきたらビビるわ。全部のキャラそんな感じじゃない？そんなこと言ったらさ、なんだっけあいつ、あのジュピターなんか死ぬほどでかい。でかいな。そんなのバハムートでかいな。でもなんかあれはでかくてもいいかなと思っちゃう。バハムートはでかくてもいいけど、ジュピターは一応下じゃん。まあね。確かに。でかすぎるだろあれは。で、私が、その真二君で、エオヨが同時で、うん、で、キック君が阿部ちゃんで、で、アロマがエンシェントリル。懐かしいな。昔お世話になったわ。まあね。いや、初心者時代に、うん、あのちょうどエンシェントリドラがね、あのゲットできたんだけど、その時は本当こいつばっか使ってた。いや、だって強いもん、普通に。早いし、うん、あと、なんていうのかな、タスもそんな踏んなくてよかったし。そう。すぐ出来上がるんだよね。そう、貫通本命も珍しいし、うん、で、飛行もついてるね。そう。初心者に優しかったなぁ。すごい優しい。今も別に使えるよ。よし、倒した。うぃー。イエーイ。結構、アビの生命キーポイントになると思う。なんで？だってやめてよ。ね？やめてよ。俺目つぶってやっていいもん。いいよ。キーポイントなのに。マジかよ。そう、阿部生命さんやっぱりね、このね、短距離拡散が強いんですよ、ね。そうそう、ちょうどいい位置。どんどこ俺に当ててけ。分かったんか。サソリもいるからな。分かっとるわい。サソリ対策のホーミング。そう、ホーミング、貫通ホーミングやっぱり、合計で1500発あるんですか。はぁ、強いね。強いな。嘘。え？嘘なの？キッキッキッキって。何？パントホーミングってでもな、結局何パターンじゃないですか？40くらいじゃなかったっけ？なんかね、決まってんだよね、多分。40まであんの？うん、結構サソリ1騎士じゃないとしたら。ああ、1騎士じゃなかったら結構、うん、すぐ倒せる。へぇ。意外とやっぱホーミング、俺的にはホーミングのちょっと上位性能かなって思う感じ。まあ、シンジ君も当て落としたよね。ミスったね。ミスった。今絶対ミスった動きしてたもんな。デロンギどうしたんだよ。あったかい。なんだよ、なんだよ。ドロンギじゃん。自ら俺今言わないでおいたのに。さあ、ボスやってまいりましたよ。早いね。今なかなか早いね。あ、ゾンビが。ゾンビの発射見るの？先に倒したい。ゾンビがいるなんてね、存じ上げなかったですよ、私。ゾーン、そういうゾーンに入ってるってこと？お前は無理やりすぎて何が何だか分かんなくなってるけど。わかんないよ。ゾーンって。ゾーンに入ってる。ゾーンだよ。少なくともゾーンには入ってない。うわ、復活した。あ、まあ、ゾンビを一緒に倒していきましょう。スケ？お、同時、いい位置だよ。いい位置、全員やってろ。いけんのか？いけんのか？まあ、60点ってことだな。いや、今のは61点。ちょっと、おまけする。まあ、ありがとう。お前のことか。サソリ絶対許さねえホーミング。ごめん、全然見てない。全然噛めやろ。さあ、骸骨剣士も来てますね。あ、いいね。それは当てるとそこに行ってくれるとサソリに大ダメージ。そうだね。すでに終了。今のもう全部無視するだろう。あ、
ちゃんと当てろよ。何やってたね。角度がおかしいだろう。そう、こういう最初こそ重要なのに。いや、もう うるさい。俺もうどうしようもないぞ。うるさい。109ヒットもしたんだから、109だぞ、チームやな。でも、ドージさんがいるの結構助かるね。お、いいね。いや、今のがなかなかいい。お、来た。お、痛い。お、すげえ痛い。そうそうそう。全員食らったもんな。そりゃそうだよ。そんなもたもたしたらあかんで。ふざけんなよ。誰だ、先にミスったやつよ。お、いい。お、いい。ドージさんはでもね、いざという時、ストラクショットがかなり、あの、回復するからね。うん。おい。怖いね、でもね、ちょっとね。やばいよ。おーっと、痛恨のミス。攻めて倒してくれ、悟空。うわー。やられるで。じゃあ取りに行くよ。あ、取ってくれ。よし、そして倒せ。無理だろ。まあ、切り出してるな。危ねえな。今、地味にね、危なかったよね。ねえ、バステコでやられたらもう終わりやね。そうだぞ、アロマ。アロマのせいだもん。そうだろ。あのー、アロマのせいだもん。いいね、いいね。オッケー、平和的に。さて、だーだー、HP がちょっと心配かな。まず回復するから、まあ、ここはパッと回復だわ。ここはパッてちょっと抜けたいところ。そうだな。あー、アンチダメ、ダメージオールができた。ダメージオールがちょっとやばい。あ、忍者、忍忍。殺せ。あー、でも、え、盾がいっちゃう。あ、盾か、もう究極の盾感でいいと思う。わかった。イエーイ。そんな意外というか、あー、でも何もいけるか。まあ、6点。イエーイ。お前のエルちゃんに6点しかもらえないの。あー、やばい。おい、ダメージ出る。倒してなったか。やばいわ、もうエンジンとリードが入った。うわー、俺食らうね。一発は食らうけど、なるべく頑張る。ゲージ成功させなければいい。あ、そう。あ、そっか。分かった。やばい。当たるんじゃいけ。今の俺悪くなくない？いや、けど角度がこれ両方当たったのかな。いや、あ、まあ両方当たったけど、うん、こんなダメージオール強いんだね。今やばくなかった？一発3万ぐらいだった。あの、しかも闇だから、うん、まあダメージオール増えてるけど、それでも多分一発2万だから撃っちゃダメだったね、今。待ってた方がよかった。そう、チャレンジすぎた。バス、というわけでバステトに敗北でーす。マジか。だって星4にめっぽう強いメデスピーなんじゃないですか。星5じゃないよ、バステトダメんだよ、さすがに。ただ星5のモンスターならもそんな強くないはずなんですけどね。そう、まあやっぱショックだわ。ルシファーを連れていないとこうなりますわ。いやいやいや、確かに、まあ、ルシファーいたら余裕でしたけどね。マジかよ、あかんで、バステトに負けたら。でもちょっと調子こいてたね。今は調子こいてました。いや、でもバステトに直接行ったのもまずかったね。いや、まずは忍者を倒すそうだね。はい、というわけで、はい、まあ、ガチャタイム行きましょう。でもこういう時の方が多分俺出るんだ。確かに俺ネガティブーンだから。え、けどそれいつも言ってるよね。あ、言ってる言ってる。ガチャタイム行きます。どうせ出ないんですよ。もうこれでなんかリュウマとかサチュラさんとかになってる。どうせ出ないんですよ。お、何か出るかな。うん、おお、マジかよ。いいね、やるじゃん。なぜネガティブーン。ネガティブーン。これなんか最近やばくない？いやいや、そうではないけどさ、うん、いやでも素晴らしい。素晴らしい。リーネめっちゃ使えるからね。はい、じゃあ次僕いきます。出ると。じゃあ逆にクレオパトラ出しちゃおう。出ないで。逆に、まあ出ないだろうね。まあそれは逆にだもんね。そう、逆だから。いけ。おお、クレオパトラだ。そうですね、これはクレオパトラですね。クレオパトラがちょっとアニマル化したらそうなの、うん、そうだね。アニマルクレオパトラね。はい、売却しよう。めちゃくちゃアニパトでしょ。アニパト、アニパト。さあ、アルマ、さあ、さあ、何が出るか。スッと、まあまあまあ、そんな気張らないって方がいい。あんまり気負いすぎてもダメだから、うん、こういうのは。
ももちももちももちうわじゃあ、エロちょっとネガティブ言ってみて。まあ、どうすね。いや、逆にエロちょっとあの演技しまくって。あ、そうだね。うん、もうこれ出るよ、出る、余裕で出る、余裕で出る、近いよ。もうよくわからん。出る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 。もう出た。出た出た。これ俺らのモンスト2、3回目ぐらい出たやつですよ。久しぶりにネオギャラクシーでしょ。ギャラクシーきたね。いいよネオギャラクシーは。うわついに出たわ。悪いのが出るとウケるんだよ、ね、ちょっと笑えてくるもんな。はい、はい、じゃあ今回はこんな感じということで。はい、はい、じゃあ全世界のみんな、バーイ。バイバイ。よろしく。